会ディレクターの国村さんが今ね、こっちだよということで、はい、もうこれは決めた、もう決めた。残り200。ここからまた勾配がきつくなります。これはもうそうですね、ナオモ・ゼラヤラヤ、アレッサンドロ・ファンチェルからするとどうぞ取ってくれと、いうことですよね。アシストありがとうということで、見事このクイーンステージ制するのが見えてきました。 JCL チーム今日ナホモ・ゼラヤラヤ、いや今日は強かった。彼本来の走りがね、このあざみラインで爆発しましたね。そして最後までなんかこう頭もぶれてませんよ。最後軽々とダンシング、横にこう触れないダンシング、強い。まだ少し余裕がありそうですよね。そしてその後ろ入ってくるのが JCL チーム今日はこのポイント賞ジャージを着用して2位、そしてリーダージャージ、この後返り咲くことになります。クイーンステージ覇者はナホム・ゼライアラヤです。今フィニッシュ。いや強かった。いやちょっと息上がってないです、そして2位のフィニッシュがファンチェング。ありがとうって、いやこれがいい、ありがとう君がいてくれたから。そして大ボールが3位に入りましたよね。3人目ですよね、大ボール。いやありがとう。